皆さんこんばんは、ゴル夫婦のゆかです。ゴル夫婦のゆうたです。突然なんですが、はい、ずっと悩んでることがあります。何を悩んでるんですか？スイングです。ゆかちゃんがスイング悩んの？私だからスイング悩んでます。いやいや、そんなん言ったら僕どうなる悩み、はい、まず正面からスイングを捉えるのが嫌い、はい、どんなんなるんですか？なぜかというと、まず一つ目、顔が曲がる。あ、今パーフェクション噛み具合やば何今アイアンパーフェクションヒューマン、ね、その曲に合わせてもう顔が曲がるっていうインパクト時にインパクト時に日々ゴーゴーお茶さんになる、うん、そうそうそう、はい、それと、はい、これ一番本当に悩み、はい、手が、うん、もう返っちゃうの、打つ瞬間にね。こうじゃなくて、もうこうなってる、でこうなるから、あ、だから返しとんじゃな。そうそう、ミスした時、うん、もう絶対左なの。チーピン出るよな。チーピンが出る、うん、ここがこうクッて返るのが悩み、うん、なるほど。その矯正をずっとしたくて、うん、まあ、いろいろ試してたんだけど、なんか ハンドファーストとかの練習もしょったよな。めっちゃハンドファーストの練習してたんだけど、うん、やっぱまあなかなかうまくいかないことが多かったんですね、うん、で、あのちょっと先日あるコンペに行かせてもらった時に、うん、アトミックゴルフさんっていうあのオンラインショップ、ああいましたね、僕一緒に回らせてもらったな。そう、あるんですけど、そちらであの参加賞でそちらのクーポンをもらったので、うんうん、そのクーポンを利用してあるものを購入いたしました。はい、発表してもらっていいですか？じゃじゃんザ・ハンガー。ザ・ハンガー知ってますかね？皆さんもしかしたら知ってる方もいるかもしれない、うん、あのこれハンドファーストじゃないとなかなか打てない、難しいらしいんですよ、うん、で、ちょっとこれを購入したので、うん、ちょっと使ってみたいと思います、うん、私まだ使ったことなくて、うん、どんな球が出るかわからないんですけど、はい、ちょっと打っていきたいと思います、はい、まずゆかちゃんの悩みの種であるスイングをその矯正器具なしで打ってみる。はい、ちょっと一回やってみましょうか。はい、では個人的 NG な正面スイング、はい どこが悩みなのかわからんわ。めっちゃいい球出ためちゃくちゃいい球だったどこが悩みなんかわからんわ。やば、じゃあ後ろから。はい、どこが悩みなんかわからんわ。いい感じですねいい感じなんですけどなんだけどなんだけどやっぱりちょっと返ってると思うよ。まあスローで見たらより分かるよな。なんでこれをちょっとつけていきたいと思います、うん、はい、ちょっと装着方法をじゃあ教えてもらっていいですか、はい、フェースに対して、このフェースに対して、うん、こっちのザハンガーの器具のフェースみたいなやつなんだけど、1時か2時ぐらいの方向にちょっと右目に向けますね、はい、で装着をします。もうくるくる回すだけなんで、はい、飛んでいかないようにちょっとしっかりめに、うん、つきましたか。はい、とこっちもですね、2箇所ありますね、つけるところが。で、こんな感じですね。はい、いいですか。なるほど、ちょっとフェースと、まあ、ぼやけてるんですけど、クラブのフェースとザハンガーのフェースは、ザハンガーの方がね、ちょっとこう向いてる感じ、うん、で右向いてる感じですね。構えた時は右に当たるんよね。はあ、ははあ、で、うん、トップ行く時には多分左に当たるかな。ああ、なるほど。でそれで綺麗に降りてくると、うんうんうん、左に当たったまんま、ああ返ってないな、こう、うんうんうん、っていう感じ。ハンドファーストですね。向こう向いてやって、構えた時は右、トップの時は左、ここに当たってる感じ。そこに当たるな。ハンドファーストなっとるな。なってるね、うん、ただこれ打てるんかな。打ってみましょう。
この器具があることによって制限されるからな、うん、そうだよな。ちょっとマジで打ったことないか分かんないんだけど、ちょっとゆっくり振りますね。うん、うわー右行くな。めっちゃ右に行く。だから多分今までその矯正器具ザハンガーがない時は、うん、手首でこう返しとったんだけど、ザハンガーを使うことによって返すことができなくなるんだ。そうそうそう、右しかいかんな。やばい、これ難しい。いやすごいな、ゆかちゃんでも打てん器具ってあるんだな。次多分まっすぐ行くよ。行く？うん。おお、まだまっすぐ。フェードショールな。なんか綺麗なフェード。ゆかちゃん気持ちドロめだもんな。うん。でもこれ綺麗。トップ綺麗だな。綺麗。トップめちゃくちゃ綺麗。トップで止めてみて。トップで止める。うん。ほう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 、めちゃくちゃ綺麗。綺麗。ほう。おりゃ、打てたじゃん。打てたね。打てたじゃん。いや、打てたじゃん、あなた。まあまあいい音した。うん。ああ、でもやっぱり右に行くな。うん。難しい。でもなんかそのさ、うん、矯正器具を使って打てたとしてもあんまり意味がないが、綺麗に打てても。確かに。ということは打てない方が効果は得られとんかなと思うよな。どうなんだろう。でもこれ難しいわ。いやでもこれでハンドファーストになれるんだったら頑張る。うん、飽きんよな。うん。今めっちゃ良かった。そう、10割のショット洗顔。うんうんうん。だからミート率も上がりそうやし。10割のショットしてみようか。どうなるかな。なんで打てるの。でもちょっと手赤くなってるわ。あ、そうな。右につく。でも左の方が少ない、ここ。あ、本当だ。ね。この練習、えいな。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 好きじゃな、ほんま。えいな。えいな。これもうちょっと曲げてみようか。うん。角度。いろいろやってみる。ちょっと足りんかもしれん。うん。より当たりますね。ゆかちゃん何を変えたん？この角度をもうちょっと虹寄りぐらいにした。うん、ああ、なるほど。右に向けたってことやね。そう、ちょっと右に向けてみました。ベースを開いたみたいな感じやな。そうそうそう。うわ。意外と僕が打てたらどうする？え？拍手。いや、うんま。でも打つとき外れてるかもしれん。ああ、そういうこと。打った後とか外れてるかも。は、打った後外れるんじゃない。あ、そうなんかな。うん、多分体の構造上も無理なんじゃない。ガムテープでくっつけとこうか。うん。なんかグリップの握り方とかも綺麗になりそうじゃない。確かに。なあ。確かに。私結構こう下からあれするタイプだから、うん、めっちゃ綺麗かも。だからすごいあのウィークグリップする人とかにとっては、うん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 、いいかもしれんな。いいかもね。は？打ててきたな。
いやいや、これな、でもゆかちゃんが打つからこれ簡単そうに見えるけど、でもこれめっちゃ右行くよ。難しいよな。難しい。いや視聴者さんはえこんなん簡単やんけって思うと思うけど、ポンコツユータやってみます。アドレスの時は右がつきます。もうこれだけで嫌。いやそれちょっと変な方向向いてるかも。でも、うん、僕このトップはどっちかというとこうなるよな。ああそうか、確かに。ここが開くから、はいはいはい、ここっていう目安が分かりやすい。なるほどね。でこう来たらもう絶対ハンドファーストおのずとなるから、うん、分かりやすいな。いやなる。いやなる。ゆかちゃんが異常。いやこれ打てれんと思う。普通これをどうやってまっすぐ打てるかっていう工夫もできるから面白い。頭で考えることができるから。この何も矯正器具なかったらさ、たまたまナイスショットとか出るときあるがん。あるある。でもこれはミスがミスって分かってくれるからめちゃくちゃいいな。えこれどうやって打つのゆかちゃん。いや無理だ、無理無理。こうスイングを一つ一つ組み立てていったら分かるかもしれない。腰の回転をつけてみようか。うん、ああめっちゃいい。ということは今だいぶ僕こっちに行ったんよ、うんうんうん、お尻をな、うんうん、で僕いつもはこうなってここで返すから当たったけど、面白いな腰の回転。なんとなくまっすぐ行きだした。うんうんうん。でもめっちゃ良くない？原理原則がそうそう分かってくるから、うん、教えてくれる器具だな。でも私にはすごいいい練習器具。いや僕にもいいわこれ。私失敗するときこっちから入ってくるからさ、うん、それがこう来るから右腰が上がる人とか伸び上がる、伸び上がる人とかいいかも。いいかもしれんな、うん、うん、ちょっと気抜いたら右行くもんな。そう、これはいいわ。フェード出たら最高。出玉が右行くもんな、うん、ということはフェースが右に開いとるってことだもんな、うん、面白い。これはちょっとこれでハンドファースト手に入れたら、うん、無敵やでこれ視聴者さん絶対簡単やろって思ってる人いると思うけど、やってほしい。やってほしいな。これでドロー打てる人とかすごいと思うわ。結局ハンドファーストでもドロー打てるってことだもんな。あ、そういうことか。じゃない、僕なんかもう無理くるいこねてボールの位置とかだけで変えてこねてごまかすけど、これはいいわ。おー今のよかった、ナイスショー。私これずっとつけて練習しよう。おなんかこれね多分ドライバー絶対打てれん。あ絶対無理。やってみる。あ、打ってみる。うん、打ってみようや。ちょっと打ってみる。長くなればなるほど難しいよな。無理だと思う。ちょっとドライバー変更します。ではドライバー。はい、当たる気がせんなドラシャンしそう。おやっぱドライバーむずいな。これは難しい。いやあれでもまっすぐいっとる方だと思うで。僕からしたらやばい。めちゃくちゃ制御されるなあ。体で打たんと無理だよな。やばい。おお、ね、逆にフェードの練習になるかもしれないな。あの上げた時にもうめちゃくちゃ手が使えないから。でもほんまにオンプレーになっとるで。
そう、うん、タイガーウッズばりにオンプレになってる。タイガーウッズになれる、うん、ゆかちゃんのシャローがもうオンプレになる。ちょっとこれは難しい。ちょっと腕たパワーフェード、やっぱうまいわ。いやいや、いやこれ、いやドライバーで打てるってすごいわ。マジで難しいんだけど。ラスト、おお、ナイスショー。いやちょっと腕に自信がある人はこれを僕たちタグ付けしてやってみてください。やばい、難しかったな。けどめっちゃ練習になる。なるよな。ここに当たってここで打ってるみたいな。やばい、これでハンドファーストの練習、うん、まあ、あの本当制御されるから、うんうん、自分の使いたいようには使えなくなる。小手先じゃもうごまかせんよ。無理なんで、あの下からめっちゃ入ってくる私とかにとってはすごいいい練習に、うん、僕みたいに右腰がこう前に出る人とか、うん、いいかもしれないな。そう、ちょっと PXG 使ってやったんで前の動画も見てください。はい、ぜひ、はい、お願いいたします。お願いします。ということで、この動画がいいと思った方はグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。